回はですね、WRV とインプレッサね、こちら比較していきたいと思います。で、グレードは、インプレッサは ST っていうベースグレードでございます。で、WRV は Z って、Z プラスか Z プラスっていう上位グレードで比較をしていきたいと思います。内容はこんな感じですね。今回はね、物価高時代のね、車選びというポイントでやっていきたいと思いますが、サイズはこんな感じになっております。インプレッサこれ ST ってグレードは E ボクサーではない、ただの水平対向の4気筒2リッターなんで、その分重量は軽くなってると。でもね、出力は確か同じぐらいだったらしいんですよね。要はシステム最高出力、E ボクサーの要はエンジンとモーター足した出力と、この E ボクサーじゃないただの NA のエンジンの最高出力、結局同じなんでじゃあ軽い ST 買った方が早いんじゃねっていう説はある。で、WRV の方が軽いです。ただ直4の 1.5 リッターになってると。エンジン自体はインプレッサの方がいい。車格もインプレッサの方がいい。だから、SUV である必要がない人はインプレッサの方が動力性能的にはいいと思う。当然ね、インプレッサはハッチバックなんで、イコイコなんですよ。前後が。155センチ以下のマンションの立体パレットにも入るようなサイズ感になってると、この辺優秀ですね。僕、このマンションのパレットに入るか入らないかっていうので評価基準を分けてたり、評価を上げるか下げるかみたいなやってるんですけど、インプレッサはこれでちょっとハッチバックだから今回あんまないかもしれんとはいえ、 CX30 とクロストレックの時もそれで CX30 の評価上がってますから、クロストレックが下がってるっていうのもあるんだけど、ここの前後とか前負がかなり重要でございます。前負がどっちも優秀ですけど、前後はやっぱね、インプレッサの方が良くて当たり前みたいな部分はあると。じゃあ最小回転半径、インプレッサ 5.3 で、WRV は 5.2。これはサイズなりと言った方がいいんでしょうかね。でもよく頑張ってるな、インプレッサ。いや、インプレッサね、いいなと思って、結構最近、ベースグレードならね。じゃあ燃費ですよね。これはスバリストの皆さん期待しないでください。スバリストの方はここだけ飛ばしてもらっていいです。燃費のとこは飛ばしてもらって、それは WRV に軍配上がるよなと思いきや、2リッターの水平対向4気筒なのに、0.4 リッターしか変わってないんですよ。そう。いや、これは意外といいんじゃね燃費って話ですよ。15.8 ですよ。そうだから、エンジン、0.5 リッター排気量上がってて、しかも燃費的には悪い水平対向エンジンの割には結構いいなと。WRV が悪いという風に言い換えることができるんでしょうか。いやーでも WRV でもちょっとやっぱ燃費悪いなっていうのは思いましたね。見てみて。個人的にはインプレッサよく頑張ったと思います。E ボクサーだともっと燃費いいはずなんですけど、別にそんな燃費も良くないんで、E ボクサーにしたところでね。NA でもいいんじゃないっていうのは個人的な感想。外装の評価。これは WRV ということで、スバリストの皆さんちょっと申し訳ないけど、これはちょっとさすがにベースグレード感が出ちゃってる。なんでかっていうと、インプレッサは、ここ ST ってグレードなんで、ウィンカーとかポジションランプが豆級なんですよ。で、デイライトがディーラーオプションだとか、あとバックランプナンバーとリアウィンカーも全部豆級なんですよね。そう。で、上位グレードを選べば、ポジションランプとフロントのウィンカーのみ、フル LED になると。リアは豆球多めというところで、STH とか選ぶと、ヘッドライトはね、全部 LED になると。フル LED のヘッドライトにはなるけど、一方で、リアウィンカー、バックランプナンバーとは豆球と。この辺はね、僕は打ち替えたいんでね、打ち替えずに済む LED ならなおよしというところですね。じゃあ内装の評価。これはね、イーブンです。引き分けになりました。だからインプレッサ意外と頑張ったっていうよりは WRV ちょっとしょぼそうだなと。どちらも室内と豆球だし、ぶっちゃけそんな変わんないんじゃねっていう。カチカチなのはそうだけど、インプレッサもベースグレードなりと考えれば、あれが妥当なんじゃないかなと思って、ちょっといろいろ考えた結果、ちょっと相対的に評価するとどうしても引き分けという評価にせざるを得ない状況でございました。じゃあ運転支援安全装備、これはねインプレッサでしょう。もうここはさすがのスバルと言いたいところですが、理由としてはやっぱねツーリングアシストついてるんですよ。アイサイトツーリングアシストね。
で、360度カメラもオプション設定されてるし、オートビークルホールドね、スバル発射の儀とかってめんどくさいやつありますけど、メニュー呼び出し AVH 読んで地図に戻るの3アクション必要とはいえ、そもそも WRV はサイドブレーキなんですよ。そう。で、360度カメラもない。で、レーダークルーズコントロールとレーントレーシングアシスト、これも全車速じゃないんですよ、向こうは。WRV の方は。30キロ以下になるとクルコンキャンセルされるとか、65キロ以上じゃないとレーンキープができない仕様になってる中で、こっちのインプレッサは全グレードツーリングアシスト全車速域でのレーンキープにも対応していると。で、AVH もついているというところで、上位グレードを選べばブラインドスポットモニターもつくと。安いグレードだからついてないってだけですね。でも、中間グレード、一番下のグレードでも360度カメラがつくのはかなり優秀ですよ。だってハリアーとか確か Z じゃないとつかないんで、この辺はインプレッサ優秀ですね。じゃあナビとかメーター、これに関してもインプレッサかなと。メーターはぶっちゃけそんなに変わんないし、インプレッサだとマルチファンクションディスプレイがあるんで、そこにいろいろね、なんか燃費とかカレンダーとか音楽の情報とか情報を振り分けられると。だからそういうところではインプレッサの方が気の利いたインフォテインメントにはなってるからという感じ。縦画面のね、ナビは賛否両論ありますけど、あれ僕はね、エアコンの操作系とかタッチパネルにされるの嫌ですね。この辺は、ヘイスバルでいろいろボイスコマンドで AVH オンにしてとか、デフロスター入れてとか、エアコンのなんか風向変えてとか、エアコンのなんか操作とか、その車両の操作とか、AVH とか、X モード、インプレッサーは今回ついてないですけど、クロストラックとかで X モードとかも、ボイスコントロールで、ヘイスバル、X モードをオンにしてとか、ホニョホニョしてとか、できればいいんですけどね、この辺の、ちょっとタッチパネルに入れるんだったら、レクサスとか BM みたいにボイスコントロールとかタッチトレーサーオペレーションとかに割り当てできるようにしてくれるといいなっていう。タッチトレーサーオペレーションとかじゃなくても、そのボイスコントロールでね、できればいいんですよね。BMW っていう、言ったらね、iDrive8 とか即座に反応して、で、なんか検索結果をホニョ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 って言って、BMW の車内で BMW って言うと、全部拾ってかれます。ワンソクさんがね、20i の時の X1 乗ってた時に BMW X1 20D 全部拾ってくスタイル、キャンセルって若干苛立ってたけど、あの人そういうボイスコントロールでいろいろ操作ができればなおよしと。スバルのこの縦画面にするんだったら、エアコンの操作とかやるんだったら、ヘイスバルシートヒーなんだっけ AVH オンにしてとか、アイドリングストップオフにしてとかで、ヘイスバルで全部できればなおよしというところ。じゃあ快適装備、こちらもね、インプレッサですね。これすごいんですよ、インプレッサのベースグレード。舐めてました、正直。シートヒーター、ステアリングヒーターがなんとベースグレードなのにつくと。後席の USB とかは上位グレードにならないとつかなかったと思うけど、いや、シートヒーター、ステアリングヒーターつくだけ十分じゃないと。っていうかね、WRV これないんですよ。そう。競技の車でシートヒーターもつかないってちょっとねっていう。いや、軽バンかよっていう。探すのが難しいようで。で、納期。2ヶ月で来ると。で、5ヶ月と。まだ発売されてないからっていうのもあるかもしれんけど。ということで、どっち買えばいいのかって言われたらもうインプレッサ ST でいいと思う。ST がいい、逆に。インプレッサの中でおすすめなのが ST です。ぶっちゃけ不満の部分ってベースグレードならではの、その豆球多すぎとかっていうところで、別にこれ装備充実してるじゃないですか。ステアリングヒーターまでついてると。レーブオグにはないですからね。で、ツーリングアシストもついてると。車格上がって水平対向の4気筒で2リッターになって、AVH もつくと。で、WRV は高いというのと、納期早いんですよ、インプレッサ、スバルは。インプレッサ以外でもね。っていうのを考えたら、本当にいろんな意味で安くてうまくて速い車だなと。これ300万で買えますし、で、装備は充実してて旨味ある。で、納期も走りも速いという、安馬速スポーツってこういうことなんだなっていう感じですね。ただ、上位グレードのインプレッサはあんま僕おすすめしてないです。なんでかっていうと、これ最後注意事項なんですけど、上位グレードを買おうとすると、
で、さらにオプション持ってって本側にして四駆にしてとかやっていくと、クロストレックが買える価格になってきて、じゃあクロストレック買おうっつって、上位グレードサンルーフつけて本側にして四駆にしてみたいな、やっていくと、今度、レボーグ買える価格帯になってきちゃって、だって、ちょっとやっぱインプレッサクロストレックって割高感があるなっていう、上位グレードを選ぶと。だったらこれでね、どうせジョイグレートを選んだってデジタルコックピットとかアイサイト X もつかないんで、だったらこれでいいっていう説はある。インプレッサーだからベースグレードがいいです。ぶっちゃけ上位グレードとか買うんだったらマツダ3の方がおすすめ度は高い。 CX30 とかね、あの辺だと、内装いいし、坊主つくし、透過類フル LED になるし、鉱石がちょっと狭いぐらいですけど、各種操作性も上がるしみたいな。で、鉱石が狭いのもペダルレイアウトのためだと思えば、割り切れるし、ルームランプも LED になるしってところで、個人的には、結局上位グレードのインプ買うぐらいならマツダ3買った方がいいけど、ベースグレードならめっちゃおすすめのインプレッサということで、ご視聴ありがとうございました。